おわすげえ、映るかな一瞬スカイライン、あ見えるか見えなかったか。今日はですね、久しぶりに洗車の方行ってこようと思います。忘れるぐらい車洗ってません。で、結構雨急に降ったりとか多かったじゃないですか。それでね、もう1ヶ月、2ヶ月は大げさかな。それぐらい全然洗ってないので、久しぶりのディーラー洗車ということで、多分ね、奥さんの車も仕上がってきているような感じもあるので、それを見つつという形で、多分ね、この動画の前後にですね、カタログをもう一度見るみたいな動画があったと思うんですけども、あると思うんですけども、まあそんな感じでですね、今日は久しぶりのフォルクスワーゲンビートル、僕の車ですね、こちらの方、洗車行きたいと思います。では、行きます。さっき言ってたのがね、スカイラインね。黒で赤のこのツートのやつあるじゃないですか、古いタイプ。あれだったんですよ。何十年ぶり見た。何十年ぶり。あれかっこいいですよね、やっぱね。色、ツートンのカラーかっこいいな。到着。あるかな。わ、こっち側にはないのかな。お、これじゃないですか。うわ、駐車場いっぱいだ。とりあえずここに停めさせてもらおう。めっちゃ駐車場いっぱい。めっちゃね、ガサガサ、ドロドロなんですよね。では、行ってらっしゃい。まだナンバーついてない。いいっすね、かっこいいじゃないですか。これからコーティングですかね。そうです。あ、まだパリパリも取れてない。いいね、かっこいいっすね。ああ、ギリギリまでですね。お腹もかっこいいじゃん。もうちょっとで納車です。できたようです。来た来た、もうすでにピカピカ。あ、僕が映ってる。それぐらい反射めっちゃいいっすね。じゃあね、吹き上げの方追いかけながら行きたいと思います。もうね、この時点でめっちゃ綺麗なんですよ。反射がすごい。一応ね、吹き上げの方していきたいと思います。もうタオルさっきここに入れといた。この輝き具合。あとね、エンジンルーブも拭いてですね、とホイールかな、ホイールもピカピカにして終わりです。これでシュッシュしてから拭き上げる。タイヤのね、ワックスはシュアラスターですね。これね、ほんと綺麗になるんで、これで洗車も終わりです。やっぱ18インチ45235ぶっといですね、タイヤ。暑かった。やっとね、拭き終わりました。時間ね、30、40分かかったかな。ということで仕上がりだけ、じゃじゃーんと、めちゃくちゃ鮮やかに僕が映ってる。かなりね、ピカピカギラギラに仕上がったんじゃないかなと思います。いやー、つやつや、つるつるっすね。かっこいいなー。いいじゃないですか。久しぶりの、このピカピカ具合。反射がものすごい。完全に今日の僕の服装がわかるレベルの反射ですね。タイヤもね、綺麗に拭いて、ワックスもかけて、
いい感じの仕上がりになったんではないでしょうか。どうでしょうか。こんな感じ。最後一周ぐるっとね、このねマフラーカットやっぱいいっすよね。横から横からこんな感じでの仕上がり、ピカピカだな。ということで1ヶ月以上、2ヶ月ぶりぐらいのですね、洗車でピカピカギラギラビートルでね、来週になるのかな、おそらく、うちの奥さんのフォルクスワーゲンポロの方がですね、納車、あそこにさっきありましたね、という形で、まあね、洗車したらね、またドライブ行きたくなるんですけど、うん、まあそんな感じで、また、あ、そうだ、お花見とかもありますもんね。まあこんな感じで、今日はですね、久しぶりの洗車動画というような動画でございました。なんか終わりが見つからないということで、終わりにしたいと思います。で、本日もご視聴ありがとうございました。ではまた見てください。ありがとうございました。お願いします。なんかピントが合わない。帰ります。よし。このね、クッションもね、洗ったんすよ。